イギリスのデイビッド・ハワードさんたちの研究チームは CT スキャンでミイラの生体の形を解析、 3D プリンタで生体を作り、くしゃみを再現しました。それでは古代エジプトのミイラのくしゃみをお聞きください。スタンサンダラスタンダラダラピアバラスティラスタバリラリンナ、前を向いて歩き光さす方へ手と手を取り合い、僕たち人類は皆仲間であり、この場所に集ったこの奇跡が全てが運命ではなく必然だと思い、そして僕らは歩き出す。